うるまです。いや最近ですね、ドライヤーを買い替えまして、あの髪の毛を乾かすドライヤーなんですけど、今まで使ってたのは何の変哲もないやつを使ってたんですよ。けどそろそろ買い替え時だなと思ってたん で電化製品屋さんに行ったんですよ。そしたらさ、改めて見ると今めちゃめちゃ種類あるんですよね。でその中でなんかナノケアみたいな、何がいいか分かんないけど今これがおすすめですみたいなことを教えてもらって、で自分さ、いや洋服と違って家電に関しては知識があんまないんで、もう単純におすすめされたから買ったんですよ。で実際家帰って使ってみたんだけど、あれ全然違うね、あれで。なんか買った後になんか詳しく調べたんだけど、なんか髪質改善みたいな効果もあるんですよね。だからもともとさ、こんだけ激しくカラーをしてるからもともと髪質死んでるんだけど、ナノケアドライヤーのおかげでギリギリ生きながらえてなっていう感じですね。はい、それではですね、本日の動画なんですけれども、ファッションニュースまとめの方をやっていこうと思います。まあ、こちら連載企画になってまして、プロバイヤーの自分がファッション業界で起きたニュースだったりとか、まあ、自分の気になったものを、まあ、自分自身の意見も交えつつ紹介していくコーナーになっております。それではですね、本日も、5つほどニュースをピックしているので、一つ一つお話ししていこうと思います。まず一つ目のニュースなんですけれども、 ZOZO ランキングに異変、1位にマスクっていうニュースが飛び込んできまして、で ZOZO タウンといえば皆さんも知ってると思うんですけれども、ファッション通販サイトですよね。主に洋服だったりファッション雑貨とか、あとスニーカーとかですね、売ってるモールになるんですけど、 ZOZO タウンに関してはうちも何店舗か出店してて、毎日ランキングとかチェックしてるんですけど、確かにね、まあ、数日前か1位マスクだったんですよね。メンズもレディースも。だから ZOZO タウンランキング史上マスクが1位になるのって初めてなんじゃないかな。なんか楽天とかではね、なんかマスクが1位とかそういうのもあったんだけど、とうとう ZOZO タウンまでねそうなったかって感じで、もうどんだけね今からコロナウイルスの影響が出てるかっていうのが伺えますよね。でちなみにこの ZOZO タウンタウンで売られてたマスク、あの1位取ったマスクなんだけど、なんか使い捨てとは違うらしくて、洗って使えるマスクみたいな感じだったんですよね。で確か予約販売だった気がして、お届けが4月の中旬みたいな記載がページには当時ありましたね。でもともとこの ZOZO タウンで売られてたマスクなんだけど、なんか使われてる素材がなんか水着素材で作ったマスクみたいで、なんか伸縮性もあるし、なんか繰り返し洗って使えるってところで、まあ多少なりともなんかファッション性というか、まあ機能性があるようなマスクみたいですね。でですね、ZOZO タウンランキングについて若干の補足を話そうと思うんですけど、まあ、ZOZO タウンランキング1取るのってめちゃめちゃ大変なんですよ。まあ具体的な金額とかね、そういう部分に関してはあんまりね外に公表してはいけないデータにはなってるんだけど、もうとりあえずとんでもない金額を売らないとなれないってことだけはお伝えしておこうと思います。うちの会社としても ZOZO タウンランキング1位になったことって数回あるんだけど、ほんとね指折りの回数ぐらいですね。だからね具体的な数字を言えないのは申し訳ないんだけど、どれだけねこのマスク、しかも単価で2000円ぐらいだからさ、どんだけの個数が1日で売れたかっていうところはなんか少しでもお伝えできたらなと思って、このニュースをピックアップさせていただきました。ちなみに今動画を見られてる皆さんは十分ねマスクは足りていますでしょうか。自分もね花粉症なんで、もともとストックとかはあったんですけど、未だにね店頭とかにも置いてないからさ、結構困るよね。で自分以前にですね、インスタグラムの方である投稿しておりまして、でその内容っていうのが、自分が会社から家かな、帰る途中にコンビニがあるんですよ、よく行く。でその日も何も考えずフラーって寄って買い物したんだけど、そのレジにねこんなものがあって、はい、ここのコンビニのレジのところに、なんかお困りの方1人1枚マスク持ってってくださいっていうものが置いてあって、で今ってさマスクの最後でどこでもないじゃないですか。なのにもうお困りの人に配るっていう対応って素晴らしいなと思って、いやすごい感動したなと思って今回シェアさせていただきました。でやっぱいろんなイベントが中止になったりとかさ、自粛ムードがある中で なんとも言えない閉塞感っていうのが今結構あるじゃないですか。なんかそういう中でね、こういうちょっとしたニュースがあると嬉しいですよね。はい、それでは2つ目のニュースになります。ファッションブランドワコマリアと、仁義なき戦いがコラボレーションを発表っていうところで、ワコマリアといえばねもう有名なファッションブランドになるんですけど、そことあの人気映画のね仁義なき戦いがコラボレーションというニュースがあって、もう一体どんなコラボレーションするんだって、もうこのニュースのトピック見た時にすげえ気になってさ見てみたんだけど、もうぶっ飛んでて、ちなみにデザイン的にはこんな感じです。かっこいいよね。でもともとワコマリアって毎シーズン総柄シャツとかリリースしてるんだけど、ちょっとねいかつい柄だったり独特の柄とか毎シーズンリリースしてくるんだけど、しっかりねファッションアイテムとして
成立してるんですよね。まあ、ただいかついとかそういうわけじゃないところも本当に実力あるブランドさんだなって毎回思うんですよね。でしかもワコマリアの総柄シャツに関しては毎シーズン販売開始してから即完売のアイテムが多いですよね。でこの仁義なき戦いのコラボレーションに関しても、まあ、かなり完売が早いアイテムなんじゃないかなと思ってて、値段に関してはこちら35,000円になっててお安いものではないんですけど、かなりのね競争率になるんじゃないかなと予測しております。ちなみに自分ねちょっと欲しいっすねなんかまあ自分の中でどういう風にスタイリングを組んでいいか分かんないからまだ踏みとどまってる部分はあるんだけど、正直気になってますね。だからこれはね動画撮影終わった後にゆっくり画像とか見ながらいろいろ考えてみようと思います。はい、それでは3つ目のニュースになります。ファッション雑誌グラインド、オーリー、パークの編集プロダクションが倒産っていうところで、これ結構衝撃のニュースだったんですよね。まあ、自分としてもなんか仕事以外で個人的に購読してるところで言うとグラインドとオーリーは毎月購読してるんですけど、このニュースがね入ってた時もうめちゃめちゃショックで、マジでみたいな。ニュースその時見た時にはなんか実際この編集プロダクションさんが破産をして、でこの雑誌事業を、まあ、新たに引き受ける会社が見つかってないってところで、このまま行くと雑誌も終わってしまうみたいな報道がされてて、まあ、好きな雑誌だからこそ、まあ、そうだったら悲しいなと思ってて、で特に業界内でもこのグラインドとオーリーとかかな、特に購読者が多い雑誌なので、なんかインスタとかね、それこそ身の回りのアパレル仲間の方々もすごい悲しんでたんですよ。でもこのニュースには続きがあって、で今回破産した編集プロダクションさんからこのグラインドとかオーリーの出版事業っていうのを引き継ぐ会社さんが現れたみたいなんですよね。なのでその新しくその事業を引き受ける会社さんのなんかコメントとかが発表されてたんだけど、なんかグラインド、オーリー、パークに関しては雑誌の販売ペースは一度検討するっていうコメントがされてるのと、プラスもうデジタルや SNS との融合を図っていく予定ですっていう発表がされてて、今までね月1とかで発行されてたものが、まあ、ペースがね2ヶ月に1回とか、まあ、3ヶ月に1回になるのかまだ全然決まってないみたいなんだけど、まあ、継続していくみたいなんですよね。これは単純に雑誌ファンとしてはもう純粋に嬉しかったですね。グラインドに関してはもうファッション誌なんだけど、もう写真の構図とか見せ方が本当にかっこいい雑誌で、もちろんファッション情報を取る媒体としても魅力的なものですし、まあ、アパレルにね携わっている以上、まあ、情報だけじゃなくてどうその洋服を見せるかっていう部分に関しても、まあ、多くのものを学ばせてもらってたので本当嬉しい限りで、でオーリーに関しても、まあ、ファッション雑誌ではあるんだけど最近に関してはカルチャー雑誌みたいなところになってて、まあ、例えて言うなら、まあ、ポパイとかも最近ファッション雑誌ではあるんだけど、まあ、カルチャー誌みたいなファッション以外の情報っていうところにも結構注力してる雑誌で、オーリーに関してもなんかポパイにヒップホップ色を足したとか、 そのかストリート色を足したのがなんかオーリーなんじゃないかなって最近思ったっすね。でこのね雑誌継続のニュースに関してはかなり嬉しく思ってる方々も多いと思うので本当良かったですよね。はい、それでは4つ目のニュースになります。4月10日に横浜ベイサイドにユニクロパーク横浜ベイサイド店がオープンっていうところで、これなんぞやって思う方いると思うんですけど、なんか説明を見てみると、まあ、4月10日に横浜ベイサイドエリアにユニクロと GU が合同で出店する施設を作るみたいなんですよね。でこのユニクロパークっていうぐらいだからさ、既存の店舗と何が違うんだっていうのを気になってたんだけど、で見てみたらすごくて、基本お客様の層に関してはファミリー層を想定してるみたいで、店舗でありながら公園でもあるっていう考えのもと店舗を作られてるみたいなんですよね。でそのニュースのところに簡単な草案図みたいなやつがあったんだけど、ちなみにこんな感じです。はい、なんかよく見るとね、中にね、なんか子供の遊び場だったり公園みたいなところが中に入ってるんですよ。すごくないですかこれ。売り場の面積に関してもかなり大きい店舗になってるみたいですね。これはなんか単純にユニクロとか GU ファンじゃなくても一度は行ってみる価値があるんじゃないかなって思う施設ですよね。でちなみにこのニュースを読みながらちょっと思い出したんですけど、あの子供服ブランドのミキハウスってあるじゃないですか。で昔自分が子供の頃かな、地元にもそのミキハウスの実店舗があって、母親にね連れられてお店行ったのを覚えてるんですけど、そのお店の中になんかそのちょっとしたミニシアターみたいなやつがついてて、でなんか親とかが買い物してる間になんか子供はそこで、ね、いろんな映像を見て待ってるみたいな感じだったんだけど、それこそディズニーだったりとか、あピンクパンサーとかかな、あとはミュータント・タートルズとか流れてて、で自分その影響でなんかアメコミというかそういうものが好きになったんですよ。なんでね、子供の頃の、まあ、そういう店舗とかかな、そういうと関係なく経験ってもう大人になってもねかなり色濃く残るもんだからさ、もしかしたらねこういうユニクロパークで感じたことがもう今後のね人生とか考え方に色濃く反映されるん
んじゃないかなと思うんで、そういうきっかけがね多く生まれる施設であってほしいですよね。はい、それでは最後のニュースになります。ドンキがオフプライスストアに参入、愛知県に1号店をオープンっていうところ でこのオフプライスストアとは何ぞやっていうところなんですけど、まあ、いろんなアパレルメーカーだったり、あとは各店舗が残した不良在庫とか、あとは焼却予定だったらどうしようもない在庫だったりとか、まあ、会社が倒産したことで売りに出された在庫とか、そういうのを一手に引き受けて販売する施設みたいなんですよね。なのでアイテムの展開としては結構いろんなブランドが入り乱れる予定みたいで、まだどんなブランドが具体的に入るかっていうのは発表されてないんですけど、海外を中心としたアパレルメーカーやブランドだったり、まあ、小売店の余った在庫とかをメインで買い付けて店舗で販売していくっていうコンセプトみたいですね。ここ数年ね特に言われてることなんだけど、まあ、アパレル業界全体の問題かな。やっぱ在庫が多すぎるっていう問題を抱えてて、もう単純に聞いてねえって思うようなことなんだけど、アパレル業界全体の売り上げっていうのは緩やかに落ちてるんですよね。なんだけど生産量に関しては増えてるんですよ。おかしくないですか。なんで、まあ、全部の企業にね当てはまることではないんだけど、もう元々残す前提で作ってる企業っていうのも多くて、まあ、そうなると行き先のない在庫っていうのが生まれやすいんですよ。まあ、そういう行為っていうのはね、まあ、各企業の考え方だから、まあ、何が正しいかっていうのはないんだけど、まあ、結構昨今言われてるのは環境問題とかそういうところにも良くないってところで、まあ、俗に言うサステナビリティっていう、まあ、考え方がね結構高まってはいるので、無駄なものを作るのはやめましょうとか、まあ、本来だったら捨てられてしまうものに価値を与えてどうにかしていきましょうっていう活動が、まあ、アパレル業界とか、まあ、それ以外の業界でも結構考え方的には波及してますよね。まあ、そういう業界とかね世間の考え方も後押しして、このオフプライスストアっていう業態が盛り上がり見せてる要因ではあるんですよね。であとはこれアパレル業界に勤めてるからこそなんだけど、業界の中で言われてるのが、このアパレル業界に本気で参入してきたらかなり脅威になる会社って言われてるところがあって、その一つがワークマンだったんですよ。で今すごい勢いで伸びてるじゃないですか、ワークマン。でファッション性に特化したワークマンプラスとかかな、そういうところもすごい売り上げ伸ばしてるし、まあ、出店もどんどん増やしてるところで勢いが止まんないじゃないですか。でもう一社そのアパレルに力入れたらすごい脅威なんじゃないかなって言われてるのがこのドン・キホーテさんなんですよ。やっぱ店舗数も半端ないし、本来ねアパレル企業がつけないであろう原価率とかかな、本来だったらそんな原価率高いもの売れないみたいなところもドン・キホーテさんって結構やってきたりするので、なんでそのアパレルっていう業界に変に染まりすぎてないからこそ出せるクオリティだったりとか価格設定とかそういうものがあるので、結構業界内ではあそこ本気出したらマジやばいんじゃないって言われてる医者なんですよね。まあ、そういうところもあってね、単純にこのドン・キホーテさんが新しく出すこのオフプライスストアっていうのはどんな広がり方するのかっていうのは非常に注目してるので、まだね1店舗目が愛知ってことだったから近くにあるわけではないんだけど、なんか近くにできたらなんか覗きに行ってみたりはしたいなと思いましたね。で自分話題になってるワークマンに関しても行ったことはあるんだけど、しっかり時間を持って見たことないから、なんかどっかで見てみたいなと思うんですよね。もしかしたらねスプチャンネルとか自分のチャンネルとか動画にするかもしれないので、その時はぜひ楽しみにしてもらえたらと思います。はい、それでは本日のファッションニュースまとめ以上となります。まあね、動画の冒頭にも言ったんですけど、まあ、コロナウイルスとかいろいろある中で、まあ、イベントが中止になったりとかポップアップが中止になったりとか、まあ、個人的にはね本当は3月にフリマのイベントとかやりたかったんだけど、まあ、こういう状況だから一旦延期にはさせてもらってるんだけど、まあ、そんな中でもねいろんな明るいニュースとかそういうものは日々ね業界内でもあるので、まあ、このコーナーを通じてねもう一つでも多くそういう情報をシェアしていければと思います。それではですね、本日の動画が少しでも参考になったとか面白いと思っていただけましたら、動画の高評価とチャンネル登録の方お願いいたします。あとですね、概要欄の方に自分のインスタグラムのアカウントも貼らせていただいておりまして、日々ファッションのこととかスタイリングとか載せさせていただいているので、もしお時間がありましたらそちらも見ていただけたら嬉しいです。はい、それでは本日の動画も以上となります。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。